日々成長する FAQ システムです。あれ、銀行のパスワードってなんだっけ。困るよねこれ。あ、もしもし、すいません、ただいまお電話が大変混み合っております。おかけ直しになるか、お急ぎの方はホームページのよくあるご質問をご利用ください。あ、混んでんのかよ。よくあるご質問の中、パスワード忘れた場合、カードの紛失、パスワード変更、パスワードに関する質問はこちら。はい、あ、もしもし、すいません、ただいまお電話が大変混み合っております。おかけ直しになるか。さっきと一緒だ。もしもし、じゃないかですか。これでは拉致が開きません。企業のウェブサイトとか商品のサービスについて調べてるとき、よくあるご質問というのを、FAQ って言うんですけども、フリークエントリーアスクドクエスチョンズ、頻繁に尋ねられる質問、これだから電話より便利なんですよね。確かに。さあ、今回はですね、そのよくあるご質問の機能に AI を搭載した FAQ システム、サイサーチをご紹介いたします。すごそう。株式会社サイシードの関翔太郎さんです。よろしくお願いします。お願いします。では関さん、早速ですけれども、サイサーチの特徴を教えてください。皆様が何かしらのサービスを利用しているときに、疑問を抱くことあると思うんですけども、そこでよくある質問ページですね、そこから調べたときに、答えが見つからない、で結果電話した、つながらないってことがよくあると思います。でそういったところに AI を搭載して、ユーザーがどんな調べ方をしても、たとえ1000件、2000件という Q&A があろうと、最も近い答えが出てくるようなサービスを提供している会社になります。すごい。具体的にどういった企業やサービスで使われているんでしょうか。お客様からの問い合わせが多い領域でよく使われます。例えば銀行などの金融系であったりとか、あとはEC サイトとかですね。例えば ABC 銀行という銀行があったとしましょう。でそこで、質問が3000個ぐらい Q&A として登録されています。じゃあその銀行の営業時間を知りたいっていう時に、この検索窓のところに営業時間をって打ち込むと、1文字1文字文字を入力するごとに近い答えがリアルタイムで並び変わっていくんですね。絞られていくんだ。でそれを選んであげると回答が出てくるという形で、はい、今回はですね、このサイサーチを使って A じゃないか専用の社内検索システムを作っていただきました。まず調べたいなってところなのが、A じゃないかでの社員に重要なスキルである、ツッコミってところですね。ツッコミってものを新入社員が上司の方にいきなり聞くことって、なかなかそんくらい自分で勉強しろよって言われるかもしれないと思ってます。今打ち込んでいただきました。そうするとツッコミの例文を知りたいとか、ツッコミの種類を知りたい、ツッコミ参考して、そうしていただくと答えが出てきます。で例えばツッコミの種類はどうやらですね、ちょっと待って、一回俺も勉強しようよ。こういった社員専用の問い合わせページというのはよく実際にあったりするんですか。ありますね。大きい企業の情報システム部ですね、パソコンとかを管理している部門に来る問い合わせであったりとか、人事部に来る問い合わせとか、社内のナレッジ検索ツールとして使っていただくこともかなりあります。さあ、じゃあこのサイサーチの特徴として、AI で直感的な検索ができる部分、今度は気になるタグですね。で、よく見られるキーワードというところに、みんなが気になっているこの柴田部長というタグがありますね。気になってないって、はい、そうすると19件ヒットするので、これ全部見ると大変ですと。なので関連キーワードで絞り込むというところで、 AI がさらに最短距離で QA を絞り込むためのタグっていうのを出してくれるんですね。本当だ、いくつかね。どんな人を押していただいていいですかね。はい、経歴を知りたいとか、いろいろ出てきます。そうすると柴田部長の情報が出てくるというようなものですね。さあ、まとめますと、 AI 搭載の FAQ 検索システムサイサーチは、利用者が探したい情報を直感的に選んでいくことで、目的の回答にたどり着くことができます。検索ワードは AI によって学習され、徐々に話し言葉でも検索が可能になるなど、日々成長して精度が高くなっていきます。金融系やメーカー、製造業、通販サイトなどなど、お問い合わせが発生する業界で導入されています。社内用 FAQ としても利用可能。その他、機能について導入方法など、詳しくはサイサーチのウェブサイトでチェックしてください。次世代型 FAQ システムサイサーチ、以上となります。いや、素晴らしい。それでは柴田部長、こちらいかがでしょうか。はい、サイサーチ承認です。はい。